さあその100均取れなかったしょうああコーヒーいただきます。あー、うまっ。こんな絶対ダメだよ。じゃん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 。ポピネルポピネルでございます。こんなになっちゃって、まあいいか。ちょっとですね、まあこれ実家にあるちょっともうこう危ない危ない危ない、危ないな、危ないよ、気をつけて。実家にあるねじゃがいもを持ってきました。結構なんか放置されててしばくちゃちょ
ナイト忘れたんでしょうがないんで、これでいいや。しょうがないですよね。ここで切ろう。ちょうどいいか。危ないな。なんか危ない。切れてるの。肉じゃがのじゃがいもってあんまり大きいと火が通らないよ。このくらいでいいかな。どこだな。このぐらいでいいかな。完成で、とりあえずですね、これはこう蓋をしときまして、ちょっと危ないからね、これもしまって、あと肉
今日はですね、肉じゃが、ご飯、ウインナー、夕飯でございます。いただきます。さあ、肉じゃが、どうでしょうか。肉じゃが、うまそう。うまっ。ご飯は、あ、やべえ。多分硬いな、これ。大丈夫。まあ、ウインナーはね。ぼつぼつ寝ようと思います。はい、おやすみなさい。